はい、こんにちは、村野聡です。今回はですね、体育の授業開きの時に必ず子どもに伝えなければいけない3つのことについてお話をします。はい、体育の授業開き、もうしてしまいましたか？私はこんな風にやっていました。まずはですね、体育の授業開きについては私は体育館でやることをお勧めします。まあ、どうしても体育館が、取れないっていう場合もあるんですけども、まあ、できたらですね、体育館が開くのを待って授業開きを体育館でやった方がいいなと思ってるんですね。まあ、別に校庭じゃなきゃできないということはないんですけども、やはり子どもの集中力だとかがですね、体育館の方がいいんですよね。私が体育の授業開きで必ずやっていたのは、まあ、皆さんよくやると思うんですけども、まあ、基本中の基本ですね、集合の練習です。しかもこれ少し楽しくね、やっていくんですね。ですから先生はストップウォッチを一つ持って体育館に行きます。体育の時にいろいろな並べ方を子どもたちに指示しますね。まあ、それを私はこうハンドサインでやることにしてたんですが、まあ、以前の動画でね、ハンドサインはあまり授業中よくないよって話をしてるんですが、まあ、体育の時間はいいかなと思ってやっていました。私はですね、体育の時間の並び方っていうのを決めてたんですね。非常にいい並ばせ方があるんですよ。そう並ばせると4人グループにも、例えばもっと大きい人数にも、男女混ざったグループにもすぐにね、対応できる並べ方があるんですね。それについてはね、この本を見てください。はい、ここで喋っちゃうわけにいかないかなと思うので、この本の中にですね、一番最初に出てきます。これずっと私やってました。もうぜひおすすめの方法なのでやってみてください。まあ、体育専用の並べ方ですね。その並べ方の時はですね、特に指示をしない、ハンドサインなしの時はもうその並び方って決めればいいんですね。あとは背の順ですね。男女別の背の順、その時はこう2列マークなので V サイン。あとバラバラに集まる時がありますよね。特に並び順関係ないので、自分の周りにバラバラに集まって座るっていうのがありますので、まあ、その時はグーとかね、やってましたね。あとボール運動みたいなことでチームが決まってる場合ですね、チームが決まってる場合の並び方は、まあ5パー、5グループぐらいですのでね、こんな風にやってました。そのですね、並べ方も決めなきゃいけないんですけども、私のね、出すハンドサインに従って素早く並べるかどうかという授業を必ず1時間目にしてましたね。ちょっと楽しくするためにね、ストップウォッチを持っていくわけですけども、10秒以内に集合しなさいっていうパターンでやってるんですね。子供バラバラにしといてね、笛をピッて吹いて2ってやったらね、2列にバーッとみんな並ぶわけですね。で、例えばピッと吹いてパッと5を出した場合はチームで集まる、まあ、チームが決まってればですけども、特にねバラバラで集めることが多いので、バラバラマークを出して集めますね。まあ、その時は先生が手を広げたね、この120度の角度の中に入ることね、先生の視野から逸れないとこですね。そして1メートルは離れ、3メートル以内とか全部決めるんですよ。まあ、そういうことをね、言ってできるかどうかやっていくわけですね。で、それを いろんな方向でやっていくわけですね。例えば1回目の集合でね、子どもたちが目の前に体育の座り方で座ってた場合に、次は振り返ってね、先生が振り返ってピーとかこう出すわけですよね。そうするとみんな子どもたち一斉にわーっと移動して私の反対側に来て2列に並ぶと、まあ、それを大体ストップウォッチで測って時間を見てやるんですね。縮まってきた、縮まってきたとかね、やっていくわけです。その時にですね、すごく大事なことがあるんですね。それは何かというとですね、子どもたちがわーっと集まるとね、結構ね、危ないんですよね。集合するときは友達に一切触れずに集まりますって言います。これ結構難しいんですけども、それを言わないとですね、結構危ないんですよね。ぶつかるしね、安全性を配慮して、まあ、そのことをちゃんと最初に言っといてください。で、普段の授業でも集合した時に、例えばバラバラ座りの時であってもですね、バラバラに集まるんだけど、みんな結構密になるわけですよね。なので必ず前の子と離れて座るということを練習させるんですね。まあ、そういう1時間になります。またその集合の練習そのもののね、周囲説明も必要なんですね。体育の授業っていうのはね、運動して体力を高めるために行います。そのためにはね、移動するときに歩いちゃダメなんだよって、必ず走りなさいっていうふうに言ってます。例えば先生が集合って言ったときに歩いてる子がいたらね、それもダメだからね、失格だからねっていうふうに言いますね。時には授業をやめてしまうかもしれませんみたいなことまで言います。ですから当然ですね、普段の授業で子供が歩かずに走ってね、パッと集合できた時はね、もう必ず褒めるようにするんですね。あとですね、集合した時ですね、皆さん普通これ体育座りをやらせますよね。で、これも必ず体育座りで座るっていうことをね、言いますね。じゃあなんで体育の時間にね、あぐらじゃいけないんだって話ですよね。なんで体育座りなのかって、それについてもね、周囲説明するんですね。これは私同僚から教わってずっと追試してるんですけども、体育座りっていうのはね、腹筋を鍛えるんだよって言うんですね。背筋を伸ばしてね、こうピーンと座ると、座ってるだけでね、腹筋を鍛えるんだよって。で、体育の授業っていうのはさっきも言ったけども、運動してね、
体力を高めることがね、その目標なんだから、座ってる時も体育座りで腹筋を鍛えるんだよっていうふうに言うんですね。まあこれだけ言えばですね、普通はみんなやります。なかなかその体育座りが苦手なお子さんっているんですね。まあ体格的なもんもあるんですけども、まあその辺はね、多少ね配慮が必要だとは思うんですけれども、まあ基本的にはね、走って集合、ね、座った時は体育座りっていうのをね貫きます。はい、ということで今まで話した内容をまとめますと、まず一つ目が絶対に人に触れないで集合するということを教えます。これ意外と教えないんですね。二つ目が駆け足集合ですね。そして三つ目が体育座りです。まあ、この三つをですね、授業日だけにルールとしてしっかり教えて練習もするということになりますね。まあ、あとはですね、楽しい運動を授業日だけの日はすればいいと思いますので、授業日だけの内容についてはね、いろんな人も発信していると思いますので、そちらを見てください。まあ、あとはですね、付け足すとするならばですね、体育っていうのは運動ができればねいいわけじゃないんだよっていうことも言いますね。友達と協力するっていうこともね、半分ぐらいね大事なこととして入ってるからね、体育の授業は。だから例えば運動が得意な子でも友達と協力できなかったり、ちょっとね苦手な子のことをね批判するようなこと言った場合にはね、その子はね体育ができるとは言えないんだよっていう話もね入れますね。まあそこに関連して、必ず男の子も女の子も関係なく運動できるようになるんだっていうこともね伝えるんですね。初日の運動で私も結構ね、男女で手をつながなきゃいけないような動きをね必ず入れます。でその時にちょっと躊躇する子とかね、遠慮する子がいた時にはですね、すぐ集めてその話をするんですね。で逆に女の子と男の子はね、もう全然普通に手をつないで動いてるような子がいた時はね、取り上げて素晴らしいねっていう話をします。まあですからね、手つなぎようにとかね最初からやるわけですよね。まあ一回やってみてね、少したら集めて、女の子は男の子、男の子は女の子と手をつないだ子なんて聞くんですね。でその時にいなければね、これ不自然な話なんだよっていう話をして、逆にねそういう子がいた場合は素晴らしいね、それがね体育をやるときはね大事なんだよって話をするわけですよね。あとはですね、見学をする時のルールなんかもね、それはまあ教室で話せばいいと思うんですけども、まあ、どうしてなきゃいけないかということはね決めて伝えておく必要がありますね。まあ、よくあの見学してる子には見学ノートを書かせたりする先生もいるんですけど、私はまあ基本それはあんまりしなかったですね。逆に見学していてね、あの見学してる子がねやりたくてしょうがなくなるような体育の授業を目指してましたけども、まあ、保護者からねやっちゃダメってドクターストップがかかってる場合は別ですけどもね、まあ、ちょっと具合が悪いなんていう場合は、参加できそうな場合はね、もうそのまま体育に着替えてなくても参加させちゃったりすることもありました。というわけで、これから体育の授業開きがある方はですね、今の話をぜひやってみてください。そうするとね、1年間随分快適に過ごせるんじゃないかなというふうに思います。はい、では今日は以上になります。最後まで動画を見ていただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。